決勝点、廣田選手です。おめでとうございます。なんといってもプロ初ゴールです。どんな気持ちですか？そうですね、チームがなかなか勝てない中でこう決勝点を取れたので、ね、すごく嬉しいです、はい。この競技場の雰囲気どうですか？いや、気持ちいいです、はい。選手の皆さんから頭をポンポンと叩かれている印象があるんですけれども、どんな気持ちでした？いや、嬉しかったです。なんか先輩に何か買ってもらいます、はい。今日は前半からいい動きがチームでできていましたよね。そうです、前半からいい攻撃できてたので、あとは決めるだけっていうところだったので、自分が決めてよかったです、はい。ピッチを去るときに何かこう名残惜しさに振り返る姿があったんですけれども、あれはどういう気持ちでした？いや、自分ちょっとつってたんで、足が、まあ、ゆっくりと帰りましたね。そして次、次節に向けて一言お願いします。まだ一勝しただけなんで、これからも勝ち続けるためにゴールを決めていきたいと思います。見事な決勝点、そして初ゴール、廣田選手でした。